大阪大学は大学入試センター試験の試験監督中に居眠りをしていびきをかいたとして40代の教授を訓告処分にしました。大阪大学大学院の40代の教授は13日に豊中キャンパスで行われたセンター試験の国語の試験中に居眠りをしていびきを数回かいたということです。居眠りに気づいた他の教授から注意を受け目を覚ましましたが、受験生や保護者から合わせて3件の苦情が寄せられました。大学はこの教授を訓告処分としたほか、試験会場の責任者らを厳重注意処分などとしました。